皆様こんにちは。ナイルメカニックチャンネルです。本日はフォルクスワーゲンでよくあるキーが回らない、抜けないトラブルの修理作業を動画にしましたので、ぜひご覧ください。それではどうぞ。早速症状を確認していくと、キーがこのように回らずエンジンがかからないようになっております。それでは順番に分解していきます。まずはコラムカバーを外してエアバッグが脱着できるようにしていきます。次にマイナスドライバーを使ってエアバッグを外していきます。エアバッグが外れたらステアリングも一緒に外していきます。ステアリングを外す前にステアリングの位置をマーキングしておきます。コラムカバーが外れたらステアリング ECU、スリップリング、ステアリングアングルセンサーを外していきます。今外したのがステアリング ECU で、こちらの ECU を書き換えたり交換することによってパドルステアリングやクルーズコントロールを使うことができます。続いてウインカーレバーとワイパーレバーを外していきます。あとはネジを2本外せばステアリングロックを外せるんですけど、画像にあるように特殊なネジでついているので、こちらをマイナスドライバーを使って少しずつ緩めていきます。ちょっと時間がかかるので倍速でどうぞ。はい、これでようやくステアリングロックが外れました。はい、こちらが先ほどお話ししたネジですね。次は新しいステアリングロックにもともとついているパーツを取り付けていきます。
キーシリンダーも同様に付け替えていきます。簡単そうに見えますけど、この作業は結構大変です。はい、ここからはステアリングロックを元に戻していきます。先ほど外した作業と同じ作業なので倍速でどうぞ。はい、これでステアリングロック交換作業が完了です。皆様いかがでしたでしょうか。ステアリングロックの故障はかなり多いトラブルの一つなので、キーが回りくいなどの異変を感じたら近くのショップさんなどにご相談くださいね。本日はご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。